ででーん。えい。すごい階段。おお。横須賀が見えますね。結構きつい。よいしょ。本当ですね。石切り場跡ですね。これ2つ。あ、いけないと思いきや、あ、行き止まりですね。ここやっぱり登ってほしいって言うんだこれ。登りたくなんでしょうね。でもこれも石切り場だよね多分ね。そう、跡地ですよね。素晴らしい。